ウィメンズセミファイナル始まりました。このヒートは、8回世界チャンピオンのステファニー・ギルモアが出場してます。と、そして対するはインディア・ロビンソンです。若手 VS ベテランですね。ステファニーはよくここでも入っているのを見かけるので、波のことも分かってるし、インディア・ロビンソン、インディア・ロビンソンがすでに 6.50 を出してます。で、今ステファニーが優先権を持っている状態です。どんな戦いをしてくれるのか楽しみです。スナッパーといえばやっぱりこの岩の裏から、だから岩の横から乗るんですけど、今現在2人がいるところがここからだいぶ離れたこの辺にいるんですよ。なのでもうレインボーですね、ここまで行くと。あった、今日ステファニー・ギルモアファーストターンして走って抜けて抜けてからのフローター、おーかっこいい。さあ最後フィニッシュ、決めろ、おー決めた、決めましたね。すごい、結構ね1本目乗るまでに時間かなりかかったんですけど、あそこでもやっぱちゃんと決めるっていうのはさすがですね。インディア・ロビンソン、インディア1番、おーファーストは良かった、うわセカンドもめっちゃいい、わーこれは決め、あーちょっと詰まったけど、でも十分点は出しました。またインディア・ロビンソン、うん力強い、めっちゃ、おーナイスツーカーブ、フィニッシュもしっかり決めてきましたね。お、これはさあ、セット。あ、良くなかった。良さそうに見えたけど、まあでも良くないですね。すごいっす。ファイナルデーということもあってね、もうビーチには半端じゃない人が数えますね。いや、マジで。人怖かったんですよ。すごい。さあ、現在、インディア・ロビンソンが 6.5 と 6.7 かな、を持って、1番の状態です。ステファニーに必要なスコアが 7.60 かな、確か。なので、ちょっとね、追い込まれてますね。波があんまりまた来なくなったっていうのもあるんですけど、ステファニーのサーフィン、すごく見たいですね。お、ここで、ステファニーが、来た。ライオティを使って。おー、すごいスピード。ただの、ちょっと詰まったけど、決めろ、決めろ。おー、あー、なんかちょっと微妙か。リードの 7.60 は届かないんじゃないかなと思ってるんですけど、どうかな。でも、まあ、5点台以上は出たかなと思うので、バックアップは伸ばしたんじゃないかなと思いますね。乗った。逆転でき、あー、上がった。またインディア・ロビンソン。ああ。おお。すっごい強いな。ああ、ちょっともう時間が少なくなってきましたね。強いなスコアは変わらず 7.50。いやあ、女王の意地見せてほしいです。頑張れ。お。あのインディア・ロビンソンはね、もうステファニーをめちゃめちゃマークしてますね。あ、これまあ、プライオリティはね、ステファニーがあるんですけど、やっぱりプレッシャーかけるために。あー、終わったー。ステファニー、敗れました、ここで。セミファイナル敗退です。インディア・ロビンソンがファイナルを決めました。あ、今、波来ましたね。あ、今、波来た。ほんまのもう10秒とか。ああ、今やった。まあでもこれ 7.60 出るか分かんなかったですけど、でも、何今でしたね、その。
いやー、こういうのあるんですよね。終わってからすぐ何かいな。すごい。見てください。子供たち。子供たちの行列がすごいですよね。すごい。やっぱり、ね、もうみんなのヒーローなんでね。いやー、ファイナル聞いてほしかったですね。これ全員にサインするんかな。すごい数これ。これ全員にするんかな、もしかして。すごいな。いやでもやっぱすごいですね。すごい、一人一人丁寧に全部サインしていって、もうずっと笑顔で。負けた後でも、ずっと笑顔で対応してる、ほんまに。すごいですね。僕もハワイでね、この前会って喋ったんですけど、すごいめちゃめちゃいい人でしたね。すごい気さくな方で。